皆様ご機嫌いかがでしょうか。レオパのクーです。お散歩の時間なので、てんちゃんを呼びに。あれ、お部屋にいない。別のお部屋に移動したんかな。てんちゃん、このタイミングでまさかの。おトイレ中。てんちゃんは後で私が連れて行くから。くーちゃんは先に行ってええんとちゃう？それもそうやな。待たれたら出るもんも出んやろし。それでは飼い主、後のことは任せたで。オーケー、任され